はい、今回はですね、なんもないと、これですね、改善の中の改善の方法の中のをさらに上げていくっていうんじゃなくて、グラフがこうあってね、こうガツンと落ち込んでると。で、通常ならここに来てたのに、この部分がマイナスと、困ったもんだ。改善というよりは、もう一回ね、カムバックして、定量値に戻りたいと。定量値に。定量キープしたいと。いうことで、その、改善の方法の中のね、元。元の話、やりたいと思います。元に戻りたいっていうですね。でね、6ヶ月前って覚えてないかもしれないんで、あえてその括弧3ヶ月前ということで、1日のねタイムスケジュール、朝起きて、昼があって、夕があって、ここで何やってたのかっていうことですよね。私だったら夕ご飯食べてから、ここからねすぐ寝に入ってしまって困ったことになってるんです。ね、3ヶ月前までは良かったと。でね、皆さんもその3ヶ月前、6ヶ月前、1年前、どういう風なスケジュールで1日過ごしてた？仕事もそうですし、あと家庭での、あり方？お金もそうですね。お金のことも入るし、そのあり方をね、ちょっと覚えてる限り書いてもらいたいんですよ。覚えてればの話なんですけど、で、それに対してね、今どうなっているのかってことです。今、戻れるもんなら元に戻りたい。ワンウィークとかね、ワンマンス、ワンデイ考えてみてですね、ちょっとずれとるかなと、ずれがあって、結局グラフにするとこう落ち込んでしまったと。もっとこれで来てたらずっと定量だったのに。で、テクニックがありまして、私だったらね、いやもう仕事で疲れてしまって、すぐ寝てしまうんです。だったらここにね、寝てしまうのは外せないので、なんていうか、寝る前に、トレーニングしておこうと。その他、朝起きてから
朝のコーヒーは外したらいけないなとかね、元に戻って、まあ、3ヶ月前、今ね朝コーヒー抜くとやっぱダメだなとか、そういうことです。なのでどうしてもその3ヶ月前と違って寝る時間が早まってしまったってことであれば、まあ、その前にトレーニングしておこうと、寝る前に、これプラスで、まあ、仕事のことでもね、家庭生活のいろんなことでも、お金のことでも、それですよ。まあそのこう落ち込んでたのがね、やっぱりこう回復、まあ、V 字回復 U 字回復なんて言いますけど、まあこれで回復するのであれば、もうここまでずっと行こうと、ずっとこのままですね。でプラスですね、ずっとこのままでも面白くないと、な簡単にできる副業ないかなとかですね、まあ落ち込んでたけど、まあ、ちょっと上げてみたい希望があると、その希望を達成するためにはですね、まず元の状態に戻って、回復してからじゃないとダメなので、まあこの分プラスを考えるのはまずその回復の方が先だ、まあ、病気にしろ月当たりの帳簿にしろ家庭生活のいろんなことにしろ、ですのでこのまあ V 字回復まではなかなかだけど、あえてこう U 字回復っていうんですか、 U 字回復をぜひお勧めしたいですね。まあグラフ取るなり、自分のちょっと前の生活、仕事のやり方どうだったかと考えて、まあどうしてもその今変わってしまったものに関しては途中でトレーニング入れたりとか、仕事のやり方とかそういうものをこう考えていく、まず回復が先です。でそれが回復が見込めたら、その後希望を達成するようにまた頑張りましょう。